はい、今日も動画を見ていただきありがとうございます。今日はですね、皆さんね、この目をね、目のね、視点を、今日は変える、目を視点をこう変えるだけですね、ちょっと背中のその動かし方が違うっていうことをね、ちょっとこう、お伝えしたいと思います。で、肩こりの方って、例えば、立った時ですね、立った時に、こう手を動かして、ちょっとこう見てください。あ、肩痛いなと、こうやって動かしましたりしますよね。で、その時に、大体こう動くとこっていうのは、この肩の付け根っていうか、こう、動かした時、肩の付け根がこう動くと思うんですけれど、で、ちょっとこう視点を変えてですね、今度はですね、手首と、この肘のちょうど真ん中あたりの、腕の真ん中あたりをの目線を見てみてください。目をここひあの手首と肘の真ん中です。で、この真ん中を見ながらですね、ゆっくりこう回してみてください。真ん中を見ながらですよ。で、そうすると動いてる場所がこう違うんですよ。動いてる場所が違うという。さっきは肩の周りだったんですけど、感覚鋭い人は分かると思うんですけど、この背骨のですね、ちょうど、背骨あたりの方がちょっと動くっていうことになります。で、要素はね、いろいろこうあるんですけれど、目線って結構こう大事なんですよね。で、目線を変えるだけで肩の動いてるところが違うっていうのがこうあるんです。で、一体なんでそんなことが起こるのかっていうと、まず目を固定することで、首を固定されるんで、背骨も固定されるっていうことで、ちょっと動きが変わります。で、肘が固定、肘が曲がったりして固定されるので、まだ場所がね、こう動く場所が変わってくるということなんですけど、何がこう言いたいかっていうとね、ちょっと肩こりの方はちょっとこういつもこうやって回してるのを、ちょっと目線をね、腕に変えて、ちょっとこう、あ、肩の中、背骨あたりが痛いなって時は、ちょっとこうしてみてください。手首と膝の、あ、肘のちょっと真ん中あたりです。目線を変えるだけで、随分体の動きって変わってくるんで、そこをね、今日はちょっとお伝えしたいと思ったんで、はい。今日もありがとうございます。